ハムスターマヤです。1ヶ月間ぶりのフィリピン語のレッスンですね。皆さんはハムスターもかよお元気ですか？私はメジョ OK です。メジョだけです。はい。前回のレッスンはちゃんと分かりましたか？ちゃんと勉強しましたか？今回のレッスンは前回のレッスンとつながっているので、このレッスンの見る前に必ず前のレッスンを見てくださいね。では始めます。はい、ではいつものように単語の紹介からいきたいと思います。これが3回目ですよ。動画撮るのが大変です。はい、ではいきます。最後まで間違いなしで頑張ります。はい、じゃあでは始めます。最初の文字は形容詞のマラミです。マラミです。マラミ、マラミ。たくさん目にのことです。いいですか？マラミです。で、次は名詞のペラです。ペラ。ペラっていうのはお金のことです。マニーですね。はい。マラミはたくさん、ペラはお金です。いいですか？はい。次は形容詞と名詞のつなぎ方を教えたいと思います。つなぎ方はとても簡単です。どういうふうにやるかというと、形容詞の最後の文字をまず見てください。はい。マラミの最後の文字が愛ですね。母音の愛です。母音というのはあ、え、い、お、うのことです。はい。多分みんなご存知だと思います。いいですか？はい。マラミです。母音の場合は円字をつけます。円字というのは文字の円と字です。こんな感じです。円字ですね。い、あ、え、い、お、う、母音の場合です。はい。だから、マラミからマラミンになります。円字です。これは、っていうふうに発音します。だから、マラミからマラミンになります。いいですか？はい。マラミンです。マラミンペラ。たくさんのお金。マラミンサラマって聞いたことありますか？そのマラミンはこのマラミンです。マラミンサラマというのはたくさんありがとうっていう意味ですね。で、マラミンペラはたくさんのお金です。いいですか？はい、ではもう一回同じいで終わってるなんていうかなですね。例を準備しました。はい、この単語です。マラキです。マラキ。マラキっていうのは大きい、ビッグのことですね。はい、マラキです。こちらもいいで終わってます。さっき言いました。はい、次はバハイですね。バハイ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 っていうのは家のことです。ハウスです。マラキ、バハイ。マラキは大きい。で、バハイは家です。マラキの最後の文字はい母音なので円字をつけます。こうなります。マラキンバハイです。発音はマラキンバハイです。でも強調したいのでマラキンバハイって言ってます。でも本当の発音はマラキンです。いいですか？マラキンバハイは大きい家っていう意味です。はい、3番目いきます。3番目は最後の文字が同じ母音です。でもいじゃなくておですね。おですね。いいですか？バゴ、バゴ。バゴというのは新しいってことです。ニューですね。英語にすると。バゴです。で、次はダミット。ダミット。ダミットっていうのは服のことです。clothes です。何でもいいです。服だったらダミって言います。いいですか？はい。バゴ、新しい。ダミットは服です。で、O なので円字をつけます。こうなります。バゴンダミット。バゴンダミットです。円字の発音はなのでバゴンになりますね。バゴンダミットっていうのは新しい服って意味です。簡単ですね。はい、では次は最後になります。ママハリン。ママハリン。マハリン。ママハリンっていうのは値段が高いって意味です。マハルと同じです。前に質問した方がいらっしゃいましたが、マハルとママハリンは同じです。高いのことですね。英語にすると expensive とか pricey じゃないですか。そのママハリン、その高いのことです。いいですか？ママハリンですね。で、
2番目の2番目の、単語はササキャンササキャンササクヤンササキャンササキャンというのは車のことです。車はい、カーのことですね。車です。ササキャンです。はい、ではこれをつなげてみましょう。ママハリの最後の文字を見てください。こちらは円ですね。シーンです。なので円字をつけません。はい、別の文字をつけます。と本当は前に説明したことがあるとは思うんですけど、本当はシーンの場合はなをつけるんですよ。例えばですね、ママハリのマハルを使ってみましょう。マハル、最後の文字は L ですね。マハルなササキャになります。なをつけないといけないからですね。マハルなササキャになります。高い車です。でもこの場合はママハリの最後の文字が子音だけど円なのでなをつけないです。円の場合は字をつけます。字だけです。円字じゃなくてなじゃなくて字です。これだけです。字だからこうなります。ママハリンササキャンママハリンササキャンです。高い車です。で、マハルを使ったらマハルなササキャンマハルなササキャン、意味は同じです。意味は高い車ってことです。はい、終わりました。ちゃんとできましたか？私はい、ちゃんとわかりましたか？はい、では次は例文の方に行きたいと思います。では始めますはい、では最後の部分、文法の方に行きたいと思います。前回のレッスンはこちらですね。kailangan ko ng angです。kailangan ko ng angです。このkailanganはkailanganにしても大丈夫です。話すときはkailanganの方がいっぱい言うと思います。言うかなです。言いますね。私はどっちでも使うんですけど、なんていうかなです。メールするときはこちらを使う人が結構多いと思います。いいですか？でもこれでも大丈夫です。本当のスペルはこっちです。で、ショートカットはこれです。同じ意味です。いいですか？はい。kailangan ko ng ang何々です。ngは物が特定されてないときに使うをのことです。またはがつって日本語にするとちょっとややこしいんです。覚えるしかないです。で、angは特定されているときに使うものです。なんは英語にするとあとかあんですね。そのアーティクルのあとあんです。で、あんはその the のことです。いいですか？英語のことをご存知の方のためですね。はい。kailangan ko ng kailangan ko ang何々です。意味は私は何々が必要。kailanganが必要のことですね。こうは私ですね。はい。前になぜあこじゃなくてこうでないとダメですかっていう質問があったんですけど、本当は使い方はこんなに簡単だってことを私も最近気づきました冗談です。はい。あこは動詞が動作の時に使う私のことです。こうはkailanganのこうは動作でない時に使うものです。見てください。kailanganは動詞なんですけど動作を表す動詞じゃないんです。状態を表す動詞ですね。なのでこうになります。いいですか？はい。状態の場合はこうです。動作の場合はあこです。例えばですね、ako ay kumakain。kumakain ako。細かいのは食べてるって意味じゃないですか。それは動作です。なのでakoを使うんですよ。で、gusto ko ng mansanas。私はリンゴが欲しい。欲しいは動作を表してないものじゃないので、ちょっと待ってください。グストは動詞を表してないものなので、こう使ってます。いいですか？これと同じです。kailanganも動作じゃないので、こうを使います。いいですか？あこじゃなくて。よく説明できましたかな？わからないんですけど、わからなかったら下のコメントの方に書いてください。いいですか？はい。じゃあ今回のレッスンはこちらの否定文になります。否定文は簡単です。こちらです。hindi ko
kailangan ng ang です。よく見えますか？ Hindi ko kailangan ng ang 何々です。だいたい同じですよ。でも kailangan とこう入れ替えました。いいですか？で、最初の方に hindi をつけました。hindi というのは家のことです。おhindi、はいが家ということですね。hindi は家のことです。否定の時によく使うものです。hindi です。はい、センテンスパターンはこれですね。覚えてください。hindi ko kailangan ng ang 何々ですね。hindi ko kailangan ng またはang 何々です。単語を使って例文を作りました。はい、まずはこちらです。hindi ko kailangan ng pera。hindi ko kailangan ng pera です。pera はお金のことですね。で、hindi ko kailangan は私はいらないということです。hindi ko kailangan ng pera というのは私はお金が必要じゃない、いらないということです。いいですか？特定されてないものなので none ですね。いいですか？はい。で、マラミをつけましょう。マラミはたくさんという意味ですね。で、ペラはお金のことです。で、たくさんのお金はマラミンペラですね。はい。なので、エンジをつけました。なので、マラミンになりました。はい。もう一回発音します。hindi ko kailangan ng maraming pera。hindi ko kailangan ng maraming pera。私はたくさんのお金が必要じゃないです。がいらないですという意味です。いいですか？簡単ですね。もう一回。hindi ko kailangan ng maraming pera です。はい、次いきます。次も簡単です。次はmalakiを使いました。hindi ko kailangan ng malaking bahay。hindi ko kailangan ng malaking bahay。もう一回。hindi ko kailangan ng malaking bahay っていうのは日本語にすると私は大きい家が必要じゃないですっていう意味です。いいですか？簡単ですね。こちらもnangです。特定されていない家なのでnangを使いました。hindi ko kailangan ng malaking bahay です。はい、次。damit を使いましたね。damit というのは服ですね。hindi ko kailangan またはkailangan ng damit またはbagong damit 新しい服。hindi ko kailangan ng damit 私は服がいりません。hindi ko kailangan ng bagong damit 私は新しい服がいりませんっていう意味です。はい、では最後。hindi ko kailangan ng sasakyan。hindi ko kailangan ng sasakyan。私は車が必要じゃないですっていう意味です。こちらもなんですね。はい、特定されていないのでなんです。hindi ko kailangan ng sasakyan。私は車が必要じゃないです。で、下の方を見ましょう。mamahaling sasakyanが書いてあります。これに入れ替えましょう。hindi ko kailangan ng mamahaling sasakyan。hindi ko kailangan ng mamahaling sasakyan。意味は私は高い車が必要じゃないです。いいですか？よくわかりましたか？一番大切なポイントはこれを覚えることです。このまま覚えても大丈夫です。hindi ko kailangan ng は意味は私は必要じゃない。私は何々が必要は kailangan ko ng 何々です。いいですか？もっと簡単に覚えられるかなと思ってセンテンスパターンそのまま覚えると多分もっとなんていうかですね、覚えやすいかなと思ったので、その方が覚えられる方にはそれをおすすめしてます。でも、文法をちゃんと分かりたい、知りたい方々には、一個ずつ覚えた方がいいですまあどっちでも大丈夫ですよ。いいですか？はい、では今回のフィリピン語のレッスンはここまでにします。質問とか他に習いたいこととかがあればぜひ下のコメントのボックスに書いてくださいね。ではまた次のフィリピン語のレッスンで会いましょう。
いつになるのかがまだわからないんですけど、でも今年は特に来月からはもう動画をいっぱい撮りたいんですよ。もう私は YouTube に戻りたくて職場の仕事を早く終わらしてます。 YouTube をするのが楽しいんです私。なぜかというと自由になれるからです。でも職場とかでは自由になれないからあまり行くのがだけど、まあ、YouTube ではいろんな方々に出会って自由に話せるし自由に教えられるし好きですだから4月からいっぱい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 の動画をなんていうかなですあげたいと思ってます。フィリピン語ももちろんあげるしビサヤ語も多分4ヶ月前に最後あげたかなですね。ビサヤ語も私あげるつもりはあります。待ってください。ビサヤ語を待ってる人たち方々に。それと多分なんか今私の妹が日本語の勉強をしてるんですよ。で私にはいつもお姉ちゃん日本語の授業もあげてくださいって言ってるので、自信持つようになったら日本語も教えようと思ってます。フィリピン語でまたは英語で教えるかもしれませんけど、多分4月から、ちゃんと計画して教えたいと思います。それとすいません、ブログをアップさせてください、このチャンネルにもう他のチャンネルを作らないです。管理ができないからです。私のお父さんとお母さんが私の状況、家のなんていうか、日本の生活のことを見たいし心配してるから、私のこのチャンネルに動画をアップさせてください。すいませんでした見なかったらいいです、嫌だったら。はい、ではまた次の動画で会いましょう。マラミサラマップオブアロン。